従業員さんに対してのそのアプローチと、はい、やっぱりでも買ってくれるお客さんがやっぱりリピートしてくれたりとか、はい、寄っていただくことにはそこ成り立たないと思うんですけれども、はい、そこの何か工夫があったりとかするんでしょうか。うちのそのピーターパンのあの組織図っていうのは逆三角形で、経営者と経営幹部っていうのは一番下にいます、はい、そしてその次が中堅幹部さんで、そしてその次が一般社員さんとパートナーさんたちということになってますので、だからパートナーさんたちは全てのエネルギーをお客様に最優先で働いていただきたいと。で、中堅幹部さんはパートナーさんや一般社員さんが働きやすい環境を作ること、そしてお客様に満足していただくところ、だから経営幹部はだから中堅幹部、そしてその一般社員さんが働きやすい職場、そしてお客様というようなことで、その逆三角形の組織図ですね、これを徹底してその社員さんたちと話し合ってます。一番上のお客様っていうところに対しての、はいはい、そのやっぱりこうどういうお店に来たくなるのかっていうそのニーズを引き出すというか、はい、そうですね、うん、もうだから徹底的にそのちょっと贅沢ちょっとおしゃれな食文化を提供するにはというね、お客様にとってちょっと贅沢ちょっとおしゃれな食文化というのはどんなことをすればお客様がそう感じてくれるのか、それが絶対的なコンセプトっていうことですね。実際にお客様からこう意見をいただく機会というか、これも結構あります。あ、何かこう仕組みとしてあったりするんですか。はい、それはお客様の声アンケートとか声とかいうことでハガキでいただいたりなんかもします。一番だから最初にこう小麦工房を開店していただいたアンケートでね、はい、そのピーターパンができたおかげでその週末の朝ご主人がパンを一緒に買いに来てくれるようになった。まさにね、その食文化の提供、まあ、選ぶ楽しみだったりとか、ね、家族との時間みたいなところが作り出せるようになったという喜びの声をいただくことがあると、はい、そうですね、ありますね。だいたいこう月何件ぐらいこうそういう、いや結構ありますね。僕も数はあれですけども、はがきを書いてもらうことが多いですね。1日にやっぱり3枚5枚は常時、あ、1店舗でね、1店舗で3枚から、そのぐらい5枚ぐらいは来てるんじゃないかと思いますね。なるほど、そういう意見の中から改善された、そうですね、案件とかもあって、ありますね、こんなパンが欲しいとか、昔やってたこのパンがもう一度食べたいとか、食べたいとかいう声もありますね。お店作りで何かあったりしますか。こういうスペースが欲しいとか、実際にこうなんかこう工夫されたケースとかがあれば、子供さんもが多いもんで抱っこしている、それでね、その靴があるじゃないですか、そこにね、だからビニール袋をね、お子様専用の靴を入れるビニール袋を用意したりね、はあ、子供さん目線でパンが見れるようにしたりね、それは高さだったりとか、高さ、掴まれないような工夫とかももう一つあったりするんです。いやだからね、そういうことをね、しろというお客さんもいらっしゃいます。ただうちは子供さんが主役というのでね、子供さん用のトレーとか子供さん用のカゴとかこういうのも用意してます。だから子供さんがこう一生懸命こう取ってやっとカゴに入れるとかね、だからお子様がピーターパン行こうという声、じゃあもうメインのメインはもう本当にお子さんだと。そう、うん、そうですね。ピーターパンさんの名前の由来っていうのはですね、そうですね、はい、子どもの教育とかそういったものでのそのパン屋にこう転職っていうのがあったので、見習いに行く時からその童話から撮ろうと思ってたんですよ。それでそのピーターパンという語呂もいいし、いろんな童話がある中でピーターパンだったんですね、そうなんですよ、ピノキオとね、ピーターパンとね、2つが残ったんですけどね、そこのなんかピーターパンの決め手というか、その、まあ、物語なのか何かこう通じる部分があったのか。そうですね、やっぱり
子供たちに一番やっぱり親しまれてる童話っていうのは、うん、やっぱりそのピーターパンっていうのではないかなと思いましてね、はい、なるほど、はい、子供に愛されるようなそうです、ね、お店にしたいと、はい、うん、でピーターパンっていうのでね語呂もいいじゃないですか、あ、はい、掛け合わせで、そうですね、やっぱり覚えてもらうっていうのが大事ですよね、はいはい、